今期エクです。今回のテーマは、あなたのお仕事、周囲の評価です。どうぞよろしくお願いいたします。それでは3枚のカードをご用意しております。インスピレーションでお好きなカードを A、B、C の中から1枚お選びください。ご自分の占い結果だけご覧になりたい方は、概要欄にチャプターをご用意しておりますので、そちらからご確認ください。これからも様々なテーマで占ってまいりますので、よろしければ高評価、チャンネル登録、また共有などもよろしくお願いいたします。それでは今回はヘキサグラムというスプレッドとオラクルカード、ルノルマンカードを使用してそれぞれ占ってまいります。それでは A の方の結果です。A の方の場合は、あなた自身がですね、転職を考えているっていう方向の方が多いのかなっていう気はしました。で、その中でも周囲のその職場の人たちっていうのはですね、周囲の人たちっていうのはあなたを頼りにしてるし、いろいろお願いしたいなと思ってるっていう状況なので、そうですね、職場内での人間関係としては、あなた自身のことはかなり信頼されてるというような感じが出てまいりました。それではですね、1枚ずつお話しさせていただきます。それでは過去ですね、バンドのクイーンの逆位置です。自信がない。仕事を行うのに周囲の様子を伺ってしまう。自分で考えて実行することが難しいっていうことで、あなた自身がすごくお仕事に対して自信がとにかくないということですね。で、自信がないからこそ周囲の様子を伺って、それによって自分自身のお仕事の感じっていうのも変わってしまうということですよね。こうなってくると、あなた自身にとっては、この職場っていうのは居心地はどちらかというと悪いのかなっていう感じがしましたね。自分自身でのびのびとやれるっていう感じではなさそうですよね。だからあなた自身が周りの人たちがどうなのかっていうところばっかりが気になってしまう。それで動けないっていうところが多くあったのではないかなっていう感じですね。これだとね、かなりあなた自身もお仕事をしてても苦痛でしかないっていうところがあったんじゃないかなと思うので、大変だったなと本当感じますね。では現在ですね、カップの4の逆位置ですね。協力者に恵まれます。一歩を踏み出せる運気の時です。辞職に向けて動いている人もいるかもしれないということでですね。現在においてが、ご自分自身が決断の時っていう部分があるのかなと思いますね。今までね、ここの環境で辛かったっていうところがあるので、おそらく辞職、転職ですよね。そういったものも考えている人もいらっしゃるのではないかなと思いますね。フリーランスの方とかになると、一旦そのお仕事を辞めるとかですね、別の方向転換をしていくとか、そういうところがあるかもしれないんですけれども、どちらにせよ現在においては前向きな方向には行くっていうことは間違いないんですよね。だからそうですね、別にその環境から離れる離れない別にしてですね、ちゃんとあなたに寄り添ってくれる人もいらっしゃるようですし、ちゃんとね、自分がやりたいって思ったことがやれる、少しずつだけれども一歩だからね、一歩っていうことはまだまだ全然あなたにとっては足りないかもしれないけれども、でもそれがね、できるようになるよっていうことなので、だいぶ変わってくるかなっていう気はしますね。じゃあ実際その現在のあなたの状況が何なのかをね、見ていきましょう。ではあなたの状況ですね。こちらがカップの8の正位置です。新たな方向に転換する。今あるものに満足できなくなり、求めるものが変わるということなので、まあそうですね。現在のそんな感じなので、あなた自身の状況としても同じようなものが出るっていうところはあるんですけれども、お仕事に関しては今後別のところに進むっていうことも考えられますし、あとは部署替えとかね、移動とかそういうのもあるし、もしくは自分のもしかしたら今というか過去から続いて自分自身がそんなに
得意ではない分野のお仕事をさせられてる可能性もありますよね。ただ人が足りないからどうしてもそこにいてもらわないといけないとか、そういうところがあるって可能性もあるので、そこがねまた自分のやりやすいところに仕事ができるようになっていくっていう状況にはなるのかなっていう感じがしますね。辞めるにしても今ここで頑張るぞっていう思うにしてもですね、あなたのその新たな方向に行くっていうのはねあるのかなと思います。で、今あなたが得ていること、もちろんねそれは満足はなかなかねできないと思うんですよね。過去を振り返ってみて、いつもね人の顔色を伺ってずっとね動いていかなきゃいけないっていうところがあったと思うので、求めるものっていうのがね、やっと求めるものをちゃんと求められるようになっていくのかなっていう感じですね。ここがちゃんと欲が出てくるってすごくいいことだと思うんですよね。今までは言われるままにいろいろとやってらっしゃったと思うんですけど、ああしたいこうしたいっていうね気持ちっていうのが出てきたってことは、それだけあなたにエネルギッシュなね力が戻ってきたっていうことだと思うので、それはね大事にしてほしいなと思います。では未来ですね。ペンタクルの4の正位置です。経済的に安定してきます。堅実なプランを練ることができますね。経営者やフリーランスの人は規模を拡大することができるということなので、だいぶ良くなってきてますね。未来はね、あなたの明るい兆しっていうのが見えてきてます。お仕事に関しても職場自体の経済的な安定があれば、おそらく給与とかも上がっていく可能性もありますし、であなた自身はねしっかりとその中でお仕事として堅実にコツコツとやっていけるっていうことですね。で経営者やフリーランスの人は今までは方向転換とかそういったところもどうしても強いられる部分があったとは思うんですけれども、これからはもっと規模を拡大してお客様とかね、そういった人たちをちゃんとクライアントですよね、呼び込むっていう力も出てくるのかなっていう感じですね。あなた自身に得られるものっていうのがだいぶ大きくなってくるとは思うので、だいぶ過去から考えると様変わりしてるかなと思います。お仕事の環境としてもねすごくいい感じに変わってきてると思うので、あなたもすごく楽しいって言っていいのかな、お仕事なかなか楽しいっていうのも違う気がするんですけど、充実した感じで過ごすことはできるのかなっていう感じはしますね。あなたにとってのやりやすさっていうのは段違いだと思います。では周囲ですね。こちらがワンドの8の正位置です。周囲の人はあなたに対してどういうふうに思っているか、評判ですよね。あなたに対する。あなたに仕事をしっかりお願いしたいですし、かなりね評判も良くなっていくっていう感じですね。ここからどんどんあなたの評価っていうのは上がっていくっていう感じです。で職場内でも足並みが揃ってるなって皆さん思ってくれるので、仕事をするチームとしてすごく頼りになるなっていう風にね思ってもらえるっていう感じですね。フリーランスとか経営者の方だと客足増加にもつながるのかなと、評判が良くなるっていうことなので、そういった面でも口コミでね広がっていくとか、そういうところがあるかもしれないですね。かなり周囲の評判っていうのはあなたに対しての評価はすごくいいんですよね。だから自信を持っていいと思います。前はビクビクしてた部分もあったんじゃないかなと思うんですよね。でもこれだけねあなたにしっかりお仕事を任せても大丈夫だっていう風にね思ってらっしゃる。過去がたとえね自分自身がちょっと苦しいなとかね、周りの人たちの気持ちっていうのはねなかなか見えてこないからね、それでやっぱり怖いなとかね思ってたと思うんですけど、これからはね怖がる必要はないのかなと思います。もっとねあなたの仕事っていうのをのびのびとやっていってほしいなと思いますね。それで周囲の方たちっていうのはね、この人はこれだけできるんだからっていうことでね任せられるなっていう風にね安心してもらえると思いますので、なかなかね失った自信っていうのをね取り戻すって難しいとは思うんですけれども、それでもね少しずつ自分に
いい運気が来てると、ちょっとね、調子っていうのは良くなってくるかなと思うのでね。気持ちもどうしても今までは下向きだったのが上向きに変わってくるっていうところはあると思うので、その気持ちにもう勢いに任せてしまって仕事とかを進めていっていいんじゃないかなと思いますね。では結果、最終結果ですね。ペンタクルのクイーンの逆位置です。無駄の多い職場、望んだ結果が得られないということでね。なんだか未来のこのいい結果からいきなりってなるかもしれないんですけれども、あなた自身が仕事がこうバリバリやっていけるようになるっていうことなので、そうなってくるとどうしても最終結果であなたのお仕事の成果以上に望んだ結果っていうのがね、戻ってこないというか、そういう場合もあるってことですね。自分自身のそのいろんな、頑張りに比べると戻りが少ないから不満が出てくるっていうところがあるのかなと思うので、あとは、周りが見えてくるようになるっていうことなんですよね、結局。そうすると、ここは良くないなとか、そういうふうな悪いところもちゃんと見えてくるってことですね。これまではもしかしたら自分が悪いんじゃないかとか、自分自身のその悪い方を向きがちだったのが、最終的には職場の環境のどこが良くないのかっていうところにちゃんと見えるようになるっていうことなので、そこをまた改善していくっていうことがね、できるっていう、ここはね、もうあなた自身の腕の見せ所かなとは思うんですけれども、そう、もうだいぶね、周囲の人たちはあなた自身の信頼っていうのは強いから、しっかりね、意見を言っていいんじゃないかなと思いますね。ここがうちの職場では弱いんじゃないかとか、フリーランスの人とかだと一人とかのことも多いかと思いますので、その場合は自分自身のその仕事のやり方とかを一回見直すとかね、そういうことになるのかなとは思うんですけれども、見えてこなかったものがやっと見えるようになったっていう風にね、考えていただくといいのかなと思いますね。それでもやはり自分自身のその本当は得たい結果とか成果とかがもらえないっていうのは悔しいと思いますので、そこはもうしっかりね、言っていくべきかなと思いますね。なかなか直接言うとかは難しいかもしれないかなと思うので、間接的にお伝えするのでもいいのかなとは思うんですけれども、給与を上げてくれとかね、待遇を良くしてくれとかね、そういったところ、基本的なことではあるんですけどね、ここがなかなかしてくれない職場っていうのは多いものでね、そこをしっかりしてもらうようにね、言うっていうことは大事だと思いますね。あなたのその頑張ってる様子だったらね、ちゃんと言えばね、変わってくれると思うんですけどね、職場自体もね。なかなか言わないとねなんか、黙ってるのをいいことにっていう職場もありますからね。だから、しっかり言うことは言った方がいいかなと思いますね。結果、最終的にはね。で、良くないなと思った職場とか、そういったところで、もう自分がどうにかしなきゃっていう風に全部が全部やる必要はなくって、誰かとか、しっかり言ってもらう職場内のチームでね、情報共有してもらって、どこが良くないのかっていうのはちゃんと言ってもらうのが大事かなと思います。何でもかんでも自分がやらなきゃって思う必要はないと思うんですけどね。そういうことで、いろいろと見えてくるからこその不満が出てくる。この不満を解消するにはどうすればいいかっていうところは、やはり周囲の人が鍵かなという感じはします。では助言ですね。こちらが帝王の正位置です。相手を許すことが大切です。自分と意見が異なる相手も受け入れましょうということですね。そうですね。ここからだと多分あなた自身がしっかり見えてくるもの、周りの人たちの意見とかも見えると思うんですよね。あなたが信頼されてるっていうことも分かってくると思うんですけれども、その中でもあなたと意見がどうしても異なる人っていうのは出てくる、お仕事内でね。でもその意見自体が異なったとしても、それは相手の意見であると。相手自体を受け入れる
ことは大事かなと思います。意見が違って衝突したとしても、それであの人は嫌いだっていう風になって、それで報告とか連絡とかそういったところがちゃんとできなくなっちゃうとか、なんかギスギスした関係になっちゃうとか、そういう風になるのは良くないよねっていう話だと思うんですよね。そう許せないことってもちろんあると思うんですよね。仕事内だけじゃない、仕事だけじゃなくって、例えばお仕事内でもプライベートな話とかに時たまなった時ですよ。それで価値観が違うとか、そういうことがあった時に、この人嫌だなって思うことも時にはあると思うんですけれども、それで態度にね出してしまって、お仕事の円滑な動きっていうのがなくなっちゃうっていうのは良くないので、そこはしっかり分けましょうっていうことですね。どんなにその人が嫌だと思っても、好き嫌いに関わらずですよね。しっかりと仕事仲間としては受け入れるっていう風にね、思っていただければと思いますね。フリーランスの方だと、主にクライアントさんとかになるのかなと思うんですけれども、もちろんね、クライアントさんも好き勝手言われる方もいると思いますし、わがまま放題なところもあると思うんですが、もうずっとそれを引きずってしまうと、あなた自身のお仕事にも支障が出てくるっていうことかなと思うので、そうじゃなくって、一度その嫌なクライアントさんに当たったとして、その人のことは、許すというか、許すっていうのも難しいかもしれないけど、ああいう人だったというふうに思ってもらう。もうモヤモヤした気持ちをずっと抱えてても、それがあなたのお仕事がスムーズにね、終わらなくなっちゃうから、そういう人だっていうふうに受け入れるというか、そういうふうにしてもらって進めてもらうっていうことですね。なかなかね、あなたの大きな心が大事になってきてしまうっていうところはあるんですけれども、相手の方をね、どうこうするっていうのがなかなか難しいですからね。だからあなた側が少し譲歩してあげるっていう風にね、動くしかないのかなっていう感じですね。では、オラクルカードですね。こちらが、あなたは有能です。あなたにはこれができますということでね。オラクルカードのこの言葉につきますよね。あなた自身はすごく有能だし、周囲の人もちゃんとね、そこを評価してくれてる。でも、自信がなかった時期もあるし、嫌だなって思ってた時期がある。これからは環境がいろいろ変わったりとかしてですね。自分自身の仕事内容とかを変わったりして、それであなたの力っていうのは存分に発揮されるっていうことでですね、あなたにはちゃんとそのお仕事のいろんなことっていうのができますよっていうことですね。あなたにもそれだけの力もあるし、本当に能力がとても高い。そこにね、あなた自身がまず自分にね、自分を信じてあげるっていうことが大事なのかなと思います。では、ルノルマンカードですね。船です。決断力が鍵です。変更すると良い結果になりますということですね。ここは最終結果のところにつながってくる部分もあるし、未来のところとか、現在のところとか、いろんなところにつながってくるとこではあると思うんですけれども、あなた自身がこれまでは周囲の人たちの言うことを聞いて動くっていう風になってしまうっていうところがあったと思うんですが、あなたは自分でちゃんと自分の仕事として決断していくっていうことが大事なんですよっていうことですね。何か流れが良くないなと思った時はすぐにね変更していくっていうことも大事ですね。道はねいくらでもあるんですよ。お仕事ね、これしかないっていうことはないと思うので、そう思っちゃう時もあると思うんですけれどもね、どうしてもね。でもこれからは余裕が出てくると思いますので、そういったね変更していろいろと方向修正しながらお仕事をしていくとかね、自分がちゃんと選択肢がいろいろあったら決めていくとかね、そういうところは大事にしていってほしいなと思いますね。そうですね、あなたの場合はもしかしたらね新たな新天地で働かれてるのかもしれないし、そうじゃなくって、今の職場でもっとねやりやすいお仕事をやれるようになるのかもしれないし、それぞれいろいろとあるとは思うんですけれども、それでもねこれからすごく良い方向に行きますし、何よりね周囲の人たちっていうのはあなたの能力がすごく高いっていうことをちゃんと見てらっしゃるし、そこをね評価してくれてる。
それできっとね、待遇はなんで良くしてくれないのかっていう話になってくるんじゃないかなと、本当今後思うので、そこはね、しっかり言っていってほしいなと思います。言葉で伝えないとなかなかね、職場側も動かないっていうことが結構ありますからね、そこはちょっと勇気を出して頑張ってもらえればと思います。それではですね、よろしければこちらの方参考にされてください。以上が A の結果でした。それでは B の方の結果です。B の方のお仕事についてですが、これからかなり絶好調になっていきます。で、周囲の人からの評判もものすごくいいですね。あなた自身の知恵に助けられてるよっていう感じになってますので、信頼も厚いっていう感じです。それではですね、1枚ずつお話しさせていただきます。それでは過去ですね、忍者の聖地です。精神的な成長、ベテラン感、経験をしっかり活かしているということでですね、過去においてもあなた自身がものすごくね、素晴らしいお仕事ぶりを見せられているのかなっていう感じですね。しっかりね、何年も何十年も働かれてるっていう方もいらっしゃると思うんですが、例えばまだ働いて数ヶ月とか1年ぐらいしか経ってないよっていう人でも、もうなんかそこに何年もいたような感じって言ったらいいんですかね。もうベテラン感ですよね。まさに。あなた自身がすごく仕事としてちゃんと真面目にやってくれるからっていうのもあるだろうし、職場内でお仕事をしてる時に知識とかそういった部分っていうのが大きいのかなっていうところがありますね。落ち着いてお仕事をしてらっしゃるっていう感じなのでね、そこがかなりね、周囲の方もね、安心して見てられたのではないかなと思いますね。だからこそ逆にまだそんなに働いて何ヶ月も経ってないのにすごいことを任されてしまうとか、そういうこともあったかもしれないんですけれども、でもそれ以上にあなた自身がいろいろとできる方なんだろうなっていうところは感じられますね。では現在ですね、ソードの9の正位置です。緊張と不安でナイーブになっている時ですね。仕事で失敗したことを思い出しては悔いてしまうということで、なんだか現在はすごくあなた自身の精神的な部分が揺るがされているというか、大変な状況になってる感じですね。なんかそういう時期っていうところもあるのかもしれないですね。大きなことも任されることも増えてくるでしょうし、それで緊張とかプレッシャーとかかけられてしまうというか、周りはかけてるつもりはないんだと思うんですが、あなた自身はどうしてもちょっと荷が重いんじゃないかっていうふうに思ってるところがあるんでしょうかね。で、過去で失敗したことをどうしても思い出しちゃったりとかね、そういうので、なんで自分はこんなことをやってしまったんだろうなって、なんか夜な夜なね、思い返してはね、自分で悲しくなってしまったりとか、そういう風な時期なのかもしれないですね。でも、あなた自身がやれてることっていうのはちゃんとあるんですよね。だから失敗したことにね、あまり目を向けすぎないでほしいなとは思うんですけどね。でもなんかそうですね、精神的に参ってる時とかって、どうしてもそっちのネガティブな方向にね、目がいっちゃうっていう部分がありますからね。あなた自身のね、状況を見て、それでね、何か対策がないかっていうのを見ていけたらと思いますね。では状況ですね。ペンタクルのクイーンの正位置です。頼れる上司がいます。安定した運気で何かを築き上げる時ですということですね。ということは、現在、なんだか自分の中ではいろいろとプレッシャーになってたり、大丈夫かなって不安になってたりとか思ってるっていうとこなんですけど、実際にはちゃんと何かを築き上げられる、お仕事として成果を出せるっていう時ですね。安心してください。頼れる上司、そうですね、これ頼れる上司とは言いましたけれども、例えばフリーランスの方とか経営者の方とかだと上司っていうのがいないと思うので、これは頼れる自分自身よりもなんだか年長者というか上の方って言ったらいいんですかね。そういう風に思ってもらったらいいのかなと思いますね。そういった人がちゃんとそばにいらっしゃるようなので、そういった人に相談しながら動いていくというのでもいいんじゃないかなと思います。自分一人でどうしてもナイーブになってしまう。もうなんかその仕事のことを考えただけで
吐きそうになってしまうっていうぐらいの気持ちになっちゃったら、それはね、それで動けって言ったってあなた自身も辛いと思うので、できればその辛い部分は吐き出せる相手っていうのを見つけて吐き出してもらう。で、的確なアドバイスをもらえるって言ったら、やはり頼れる上の方っていうことになるのかなと思うので、あなたよりももっと経験値を積んでる方ですよね。そういった人たちにしっかりと相談してもらって、こういった時はどうすればいいんですかっていうふうにね、聞いてもらう。そういうことが大事なのかなと思います。せっかくあなた自身は安定した運気っていうのが来てるのでそうだから自分の精神の方に負けてしまって、それでお仕事がうまくいかなかったっていう風になっちゃうとね、悲しいですからね。せっかくならあなたのお仕事がうまくいってほしいなと思うのでね、ここでお話しさせていただきましたから、こっちのね、あなたの実際の状況っていうのね、どういう感じなのかっていうのをね、分かったと思うので、そちらの方に目を向けてもらえればなと思います。それでは未来ですね。こちらは運命の輪の正位置です。仕事が絶好調です。そう、ここがまさにね、いい感じになってきておりますね。良いところに抜擢されたり、良い流れがね、できていくっていうことで、おめでとうございます。しっかりとあなたの経験っていうのはね、未来に生かされて、あなたがちゃんとお仕事っていうのにね、得るものっていうのが大きくなっていくっていうことですね。良いところに抜擢されるっていうことは、あなたがね、お仕事してきてよかったなっていうね、その集大成みたいなところもあるのかなと思うんですよね。で、良い流れもできますから、良い流れができていくっていうことは、結局あなた自身のその結果としてもね、成果としてもきちんとあなたに見合ったものっていうのが返ってくると思いますのでね、お仕事自体がスムーズにやっていけるのかなと思うので、この時にあなた自身が動くっていうよりは、もうお仕事をしながらでも、なんかうまくいってるなみたいなね、追い風が吹いてるような感じですよね。もう応援してくれてる何かがあるみたいな感じで動いていけるのかなと思うので、未来でしっかりとね、お仕事を進めていってもらえたらなと思います。では、周囲の人ですね。ペンタクルのキングの正位置です。周囲の方があなたに対してどう思っているかなんですが、あなたの知恵に助けられていると、きちんと成果を出してくれるし、信頼ができるというふうにね、もう大絶賛です。あなたのお仕事ぶりを周囲の人たちっていうのはね、本当によくやってくれてるって思ってくれてますね。なので、そこに関しても心配する必要はないと思います。あなたのそのベテラン感っていう、まさに忍者のカードが過去に出てきましたけれども、あなた自身のその様々なね、経験値とか知識とか、そういったものっていうのは、周囲の人にどれだけ役立つかっていうことですよね。あなた自身が教えること、周囲の人たちに与えられるものっていうのがたくさんあると思うので、たくさんね、周囲の人に対して世話を焼くというか、話せることがあったらいっぱい話してあげてほしいなと思いますね。とにかくね、成果を出してくれるっていうのも、周囲の人というか、特に会社とかそういったところとか、あとはフリーランスさんだと、クライアントさんとか、そういった人たちにとってはすごいありがたいことですよね。あなた自身のその成果っていうのがね、期待に応えてくれるっていうことですからね。だからあなたの力、お仕事の頑張りぶりっていうのはもうあなたにしかできないことなので、そこをね、ちゃんと周りの人たちも分かってくれてるので、これからもね、無理なくなんですけれども、頑張ってね、働いていってほしいなと思いますね。では最終結果ですね。こちらはカップの6の正位置です。過去の経験が役立ちます。行き詰まった時に過去の記憶をたどって対処方法を思い出すことが何より大事な時っていうことなので、ここは今までのあなた自身の様々なお仕事で培ってきたもの、そういったところが活かされることで、また自分の中の実りっていうのがあるっていうことですよね。万が一あなたでもね、やはり
行き詰まっちゃったり、現在の時にね、ちょっとメンタルに関して心配なところもありましたから、そういう時もありますよね。なんかお仕事でね、なんかうまくいかないなって思う時あると思うんですけど、そういう時は自分が、こういう時どういうことをしたかなとか、例えばお仕事の仲間とか上役の方とかがどういう風にしてたかなとかね、そういうのを思い出してもらって、それをヒントにまた動いてもらうといいのかなと思いますね。それだけのね、あなた自身のこれまでのね、いろんなことがね、知識として詰まってると思いますから、そこをね、存分に発揮してほしいなと思いますね。では助言ですね。ソードの6の逆位置です。うまくいかないときはすぐに動くのではなくて、一旦とどまって周囲を観察しましょうということですね。状況を理解した上で動くことが大事ですということですね。そうですね。行き詰まったとき、うまくいかないとき、そういうときは一旦その過去の経験とかそういったところを思い返すっていうのももちろんそうなんですけれども、それとまた共に周囲の状況っていうのを確認してもらう。周囲がどういうふうに動いているかっていうのが分かった上で動く方があなたもやりやすいっていうことですね。お仕事で人がいらっしゃる場合はね、やはりその人たちとある種のチームみたいなものなので、そのチームの人たちとしっかり協力し合ってやっていくことが大事だと思いますから、だからそういったチームの方たちがどういうふうに動いているかっていうのを見るのが大事かなと思いますし、フリーランスだったり、お一人で働かれている方っていうのもですね、過去の経験を生かす。そして、周囲っていうか、そうですね、同業者さんとかになるんですかね。そういった人とか、あとクライアントさんの需要とかですよね。そういったものっていうのをしっかりと改めて確認する。そういうことでスムーズに動けるようになるのかなと思いますので、こちらの方ですね、よろしければね、参考にしてもらえればと思いますね。それではオラクルカードですね。あなたは灰の中から立ち上がるでしょう。あなたは再び完全になる方法を見つけるでしょうということですね。気持ち的に今がすごく自分自身もだるいなとかしんどいなとかね、プレッシャーになってるなとかね、いろんな気持ち、どちらかというとネガティブな思いっていうのを抱えてらっしゃるのかなと思うので、そういったところからはちゃんとね、立ち上がることがこれからできるっていうことですね。で、あなた自身はとにかくお仕事の能力が高いし、ベテラン感があるっていう風にね、しっかりと周囲の人から評価もされてるぐらいの素晴らしい方なのでね。なので、それがたとえ一瞬ね、崩れ去ったとしてもね、それをまた立て直して、再びあなたが完全になるっていうね、方法をちゃんと見つけることができますよっていうことですね。あなたは何度も蘇ることができるし、お仕事の能力っていうのをね、遺憾なく発揮することができると思います。そしてルノルマンカードですね。犬です。助けを求めましょう。チームワークが大事ですよっていうことですね。そうですね。ここはちょっと重なってしまう部分ではあるんですけれども、あなた自身が一人でね、何もかも頑張る必要はないですし、行き詰まった時に助けをね、求めることは大事です。チームワーク、あなたの仕事仲間っていうのはちゃんとチームなのでね、そういった人たちに助けを求めながら、どういうふうに動いていくか、状況をちゃんと理解しながら動いていくことが大事っていうことですね。フリーランスの方とかだとどうしても一人になって孤独な部分もあるかと思うんですけれども、同業者の方たちのそのコミュニティとかそういったところにね、参加してみたりするのも一ついい情報を得るとかね、そういうこともできるのかなと思いますので、そういったところに自分自身のチームを作るっていうこともね、大事かなと思いますね。そうですね。あなたの場合は、今がちょっと心配な部分ではありますね。そうですよね。お仕事に関して、どうしてもね、失敗ができないとね、思ってしまうと辛いとは思うんですが、失敗しても私はね、構わないと思う。失敗した後にどれだけフォローができるかっていうところ。人間はどうしてもミスもあるし、失敗もある。その後にどうやってそこをちゃんと巻き返せるかっていう、そういうところが大事かなと思いますので、
あまりね、気に病む必要はないのかなと私自身は思います。で、状況としては、ちゃんとね、運気がね、悪いわけではないし、で、あなたが相談できる人も必ずいるはずなので、相談してもらいながらね、少しでもね、やりやすいようにね、してもらえればと思います。それでこれからはね、お仕事自体がすごくいい運気っていうのがね、やってきますから、そこからまたあなたの活躍っていうのはね、どんどんされていくのかなと思いますから、まず今のやることはとりあえずやるっていう風にしてもらって、今度のね、明るい未来の方に目を向けてもらうっていう風にしてもらうと、ちょっとね、心も穏やかになるのではないかなと思いますので、できればね、少しずつ気持ちを切り替えられる何かきっかけっていうのをね、作ってもらえればと、この占いがきっかけになれば嬉しいなと思います。それではよろしければこちらの方参考にされてください。以上が B の結果でした。それでは C の方の結果です。C の方のお仕事についてですが、これからは快適な職場環境っていうのがですね、作っていくことができます。そして周囲の方からは、あなたがとても責任感が強いというふうにね、評価をされているっていうところがございます。それでは1枚ずつお話しさせていただきます。それでは過去ですね。ペンタクルの2の逆位置です。様々なものを抱え込んでいます。会話が噛み合わないということでですね、過去に関してはお仕事をすごくやりにくかったっていうところがありましたかね。あなたがお仕事の業務自体を抱え込んでたっていう可能性もあるし、それとも職場内の人間関係とかそういった部分で抱え込んでいたっていう可能性もあるし、で、あとお仕事の仲間とか、クライアントさんとかですよね、フリーランスの方だったら、なんか会話が噛み合わないっていうことが出てるので、これはすごく大変だっただろうなと思いますね。コミュニケーション、もちろんどんなお仕事でもね、大事になってくるとは思うんですけれども、その中で自分が言いたいのはこれなのに、相手が言ってることがなんか返ってくることが違うぞっていうね、そういうことがもしかしたらあったんですかね。なんかすれ違い気味というか、自分がこういう風に言ってるつもりなんだけど、それがうまいこと相手に伝わってないみたいなね。なんかそういうことは確かにありますよね。言葉ね、難しいですよね。そう、ちゃんと言ってるつもりなんだけど、あれなんか自分の伝え方が悪かったのかな、なんかうまいこと伝わってないぞっていうね、そういうこともあるし、なんか相手の言ってることと自分の考えてることなんか違うなとかね、なんかそういうことがお仕事内であったんでしょうかね。これは結構辛いですよね。人間同士のその円滑な交流っていうのがうまくいかないと、それが結構ストレスになるっていうのはあるんですよね。すれ違っちゃうっていうのはね。ちゃんと自分の言葉が伝わらない。言ってるつもりなのに、どうしても相手が受け止めてくれないというか、そういうのはお仕事としても、人間関係としても自信をなくしちゃうとか、そういうことはあったかもしれないですね。では現在ですね。こちらがペンタクルの5の逆位置ですね。窮地に立たされるも救われます。困難に打ち勝つ運気ですということで、過去の方が結構重たい感じ、自分自身がなんかうまくいかないなっていうところがあったんですが、現在も大変は大変だけれども、ちゃんと救われるっていうことで、例えば自分が失敗したりとかミスがあったとしても、その後のフォローがうまくいくとかですね、なんとかなったとかね、そういうところがあるのかもしれないですね。で、お仕事ですごく大変な業務とかを任されたとしても、そこにちゃんと打ち勝てるっていうことで、しっかりこなしていけるぞっていうことなんだと思いますね。私としてはね、あまり無理を、お仕事で体をね、壊されたりとか、メンタル壊されたりとか、そういう心配があったりするので、無理はしてほしくないなとは思うんですけれども、その中でもね、どうしてもやらなきゃいけないことっていうのはあると思いますから、そういった点ではちゃんとね、大変かもしれないけれども、それをこなしていける、攻略していけるっていう点ではね、良かったのかなと思います。では、あなたの状況ですね。これ現在
と、リンクする部分ではあるんですけれども、審判の聖地です。重荷からの解放。決断が成功を導くということで、現在と、近いところではあるかもしれないですね。やっぱりね。重荷からの解放なので、どんなに大変なことがあったとしても、そこからちゃんと抜け出せますよっていうことですね。で、さらに希望があるなって思ったのは、あなた自身がいろいろと考えて決断することで、それが成功に向かっていけるっていうところですよね。審判っていうのがね、そもそも決断をするっていうね、重大なものをちゃんと自分で選ぶっていう部分が大きいところなので、その点ではいろいろと大変ではあるけれども、あなたが選ぶ、掴み取るっていうことで、しっかりと成功に導かれていくっていうことですね。なので、現在においては、ちょっとというか、ちょっとどころじゃないな。大変かもしれない。そこはね、あるかもしれないけれども、それでも絶対にそこから抜け出せるし、だいぶ楽になっていくっていうことは間違いないので、過去に比べれば全然違うと思います。良くなっていくっていう風にね、思っていただければなと思います。では、未来がどうなっていくかですね。太陽の逆位置です。褒められても喜べない。成功を実感できない。モチベーションが著しくダウンということで、ここは心配になってきましたね。せっかく、でも、そうですよね。これまでがね、すごく大変だったし、現在も困難はあるにはあるので、そうなると、もしかしたら頑張ったことで燃え尽き症候群になってしまうっていう可能性はありますね。だからその中で、どうしてもモチベーション、お仕事、自分は何を頑張っていけばいいのかとか、ここで何をしたいのかとか、どういう働き方をしていったらいいのかとかいうのが見えてこなくなっちゃうのかもしれないですね。そこはね、もう私は無理をする必要はないとは思うんですよね。多少ね、有給とかね、フリーランスの方もなかなかね、やっぱりお休み取るの難しいかもしれないんですけど、でもお休みをちょっと取ってもらうとかね、それで自分のリフレッシュをしてもらうとか、そういうことは必要なのかなとは思うんですが、でも褒められても喜べないっていうのがね、あなた自身がどうしても自信を持てない状況になってるのかなっていうところがありますね。周囲の人たちからどんなことを言われても、あなたがそれをそうでしょうって思えないってことですもんね。そんなことないというふうに考えてしまうっていうことなので、それだけね、あなた自身のその理想っていうものが高いのかもしれないですね。お仕事をしていく上での。もっと自分はやれるはずなんだけれども、全然できてないなっていうふうに考えちゃったりするのかもしれないですね。でも、それはね、本当あなたがそういうふうに思っちゃうっていうのは、どうしてもあるとは思うんですけれども、周囲の人たちが褒めてくれるってことは、それだけね、なかなかね、お仕事でね、声に出して褒めてくれるってね、少ないと思うんですよね。ちゃんと評価してくれるっていうことって、なかなかないんですよね。だからそれを声に出してくれたりとか、文字にしてくれたりとか、何かあなたのことをちゃんと評価してくれてるっていうところをですね、言える人たちが周りにいるっていうことは素敵なことだなとは思うんですよね。そうは言ってもね、あなた自身の心がね、どうしてもそれを素直に受け取れないっていう状況なのかなと思うので、表ではね、やはり褒められればありがとうございますっていうふうには言われるとは思うんですけれどもね、それでとりあえずはいいんじゃないかなとは思いますね。自分自身がどうしても素直に受け止められないとか、なかなか自分のやる気が出ないとか、そういうのがあっても、自分がある程度取り繕うっていうことができるんであればね、それをそのまま、そういう時だというふうに考えて、周囲の人にはありがとうございますっていうふうに言っとくっていうのでいいんじゃないかなと思いますね。では周囲の人ですね。ペンタクルのナイトの正位置です。あなたに対してどういう評価を持っているか。あなたの責任感が強いっていうことがまず素晴らしいと思っているし、で、あなたの仕事のクオリティを信頼しているっていうことですね。あなたのその丁寧さですよね。そういったところがしっかりしてるなと思っていらっしゃるっていうことなので、あなたのお仕事ぶりっていうのはね、もっと誇りに思っていいと思うんですよね。
もしかしたらその素直に受け止められない時でも、例えばこの動画を見ている時はね、その気持ち受け止められるかもしれないし、もし受け止められなかったらまた改めて見てもらって、周囲の人はこう思ってるんだっていう風にね思ってもらえたら嬉しいなと思いますね。せっかくねあなたのことをよく思っていると、お仕事に対してねこれだけ周囲の人たちが評価してるっていうことは、あなたのそのお仕事ぶりっていうのがねちゃんとしてるっていうことなので、ここをね自分で卑下する必要はないのかなと思いますし、なかなか信じられないとかね、そういう時期もあると思いますからね、自分がこう素直に受け入れられそうだなって思った時にね、またこの周囲の人たちの評価っていうのを思い出してもらえればなと思いますね。そもそもね現在でも大変な中でもちゃんとねあなたが乗り越えられるぐらいの能力があるっていうことなので、結局そういうところがね評価されるっていうことなんですよね。責任感が強いっていうところもそこですよね。最後までやり抜く力、っていうことですよね。お仕事なんだから当たり前じゃんって思うかもしれないけれども、なかなかねそうじゃないんですよ。お仕事を途中で投げ出しちゃう人もいるし、ちゃんとね最後までやる、丁寧にやるっていうのはねなかなかできることじゃないんですよね。意外とねそういうの当たり前だと思ってる人もいらっしゃるんですけど、当たり前じゃないんですよ。お仕事やってるように見えても、意外とね人任せにしてたりする人、適当にやってる人も実はいたりするし、意外とねミスというか丁寧さが足りなくってお仕事いろいろ抜けてて、それで周りが結構フォローしてるとかそういう人もいるし、そういうところがあるので、あなたがそうじゃなくって自分自身の力で丁寧にやっているお仕事のクオリティが信じられる、信頼できるっていうふうに思ってもらえるっていうことはね、それはあなたの強みだと思うし、もっとね自分に対してそうね自信を持ってくださいっていうのもなかなか難しいけど、自信を持ってほしいなと思いますね。それでは最終結果ですね。ペンタクルのクイーンの正位置です。目指していたことが形になります。快適な職場環境、人に教えることで自分も成長していきますということでね、これはね最高の結果になっていましたねと私は思います。自分自身が何をやっていけばいいのかっていう風に燃え尽き症候群になってた時期があったと思うんですけれども、そこがちゃんと明確になっていく、明るい兆しが見えていくっていうことですよね。で、職場の環境、あと人間関係もですね、すごく良くなっていくと、とてもあなた自身が過ごしやすい、ここで働いてよかったなっていうふうに思えるっていうことですよね。とてもそこもねいいことだと思います。で、あなた自身が今後はですね、もっとこう周囲の人にねいろいろと教えていく立場になっていくのかなっていうことなので、教えていく立場というか、新人さんが入るとかそういうことじゃないかもしれないんですけれども、なんかこう周りの人たちにいろいろと伝えることができるようになっていく、継承していくっていうことですよね。自分の知識をね、それで教えていくことでまた自分自身も成長していけるっていうことで、それはね周囲の人にとってもあなたにとってもウィンウィンなことになるっていうことですよね。相手方、周囲の方っていうのはあなたに知識をもらって成長していけるし、であなたはあなたでそのことによっていろいろとまた新たに得ていくものがあるっていうことなので、お仕事をする上でねこの上ない良い結果っていうことになったのではないかなと思いますので、あなたのこれまで頑張ってきたことっていうのは全然無駄じゃなかったですし、しっかりとね結果成果として残ってきますので、種をまいて水をあげて、それが芽になって花になって実になってっていうね、そういったしっかりとした成長ですよね。そういった部分があなたにも出てくるんですよっていうことですね。これからもねどんどんあなたはお仕事をしていく上で成長していけるし、で充実した毎日っていうのを送っていけるのではないかなと、この最終結果を見ると思いますね。では助言ですね。こちらが運命の輪の正位置です。来る仕事はできるだけ拒まずに何でもこなすことで
良い流れを作ることができますということですね。できるだけね、あんまり何でもかんでも来る仕事をね受けてたら、あなたが疲れちゃうしダウンしちゃうっていうことがあるので、あなたがダウンしちゃうと逆に周りの人たちもね、あなたがいないと困るっていう風になっちゃうと思うので、そうならないようにね、できるだけっていうことを忘れずに、拒まずにこなしていくことでね、あなたのいい流れっていうのはね、これからもねどんどんと作っていくことができますので、できるだけね積極的にあなたができるお仕事っていうのはねやっていってほしいなと思いますね。そうですよね、フリーランスの方だったらね、一つ来る仕事がどんどん増えていくかもしれないし、あなた自身が企業とかにお勤めなんであれば、事務所とかね、そういったいろんなところにお勤めなんであれば、そういったところでね、いろいろとこなしていくことで待遇の改善にもつながっていくっていうこともありますし、もともと評価が高いですからね、いくらでもあなた自身ねこれからスキルアップしていけるし、お仕事の上で立場もね良い方向に変わっていけると思いますね。ではオラクルカードですね。こちらが、あなたは強く賢いです、そしてあなたならできますということでね、もうオラクルカードさんねそうやって言ってますからね、あなたが周囲の人がねそういう感じで評価してくれてるっていうのがあるので、あなた自身が素晴らしい仕事ぶりを見せてくれるっていうのは間違いないので、なのであなた自身の能力っていうのを存分に発揮してもらって、あなたならねできることっていうのがたくさんあると思いますので、ぜひね自信を持ってねいろいろチャレンジしてもらえればなと思います。ではルノルマンカードですね。太陽です。今回太陽のカード2つ出てますね。ルノルマンカードとタロットカード。位置は逆と正位置にはなるんですけれども、それだけねあなたにとって明るい道っていうのがね開かれてるんじゃないかなっていう気はします。タロットでも逆位置だから悪い方向にっていうのは確かにあるにはあるんですけれども、でもつながってる部分が絶対ルノルマンとタロットカードあると思うので、この太陽っていう部分はね、だからどっちかっていうと私はね、あなた自身の明るい未来、良い方向につながってるお仕事運っていう方をね信じたいなと思いますし、あなたもねそういうふうに前向きに考えてもらえればなと思います。未来っていうのは私はいくらでも変えられると思ってるので、たとえその時に実際そうなるとは限らないですからね。いくらでもあなた自身が強いので、これからタロットカードさんの太陽も正位置に変えるっていうこともできますからね、そういう風にね動いてもらえればと思いますね。でルノルマンの太陽の方は熱心に取り組むことでスムーズに進みます。どんどんチャレンジして手に入れましょうということでですね、これは助言と同じような感じにはなりますね。タロットカードのね、どんどんチャレンジしましょうということですね。チャレンジすればそれだけあなた自身がもともとお仕事ができる人なので、それがまた評価にねつながっていく良い循環になるっていうことなんだと思いますね。実際お仕事としては良い運気が巡ってるし、周囲の人の評判もいいし、全体的にはやっぱり絶好調なんですよね、あなたの場合はね。だからそちらの方、本当無理はしないでほしいんですけど、私はそれがね一番心配なんですよね。お仕事に関してはね、どうしても無理しちゃう人いるから、頑張りすぎちゃう人いるからね、頑張りすぎない程度にやれることをチャレンジしていきましょうっていう風にね考えてもらえればと思います。そうですね、あなた自身が強いっていうのは間違いないんですよね。ちゃんと大変な時でもいろいろと抜け出す力っていうのがあるので、なのでお仕事がどんなに大変でも解決ができるっていうことなので、そこがまずすごいなと思うことなんですけれども、周囲の人もねあなたのやりきってる姿、頑張ってる姿っていうのはちゃんと見てくれてますからね。それによって評価っていうのが出てるっていうことは間違いないので、もっとねあなた自身が自分がやろうと思ったことですね、そういったところにチャレンジしてもらってお仕事ね動いてもらえればと思いますので、よろしければこちらの方参考にされてみてください。以上が C の結果でした。ここまでご覧くださりありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価をお願いいたします。これからも様々なテーマで占ってまいりますので、
またいらしてくださいね。それではおつけいくでした。